じゃあよろしくお願いします。よろしくお願いします。どうします？ちょっと髪の毛のうねりが産後なのか、ちょっと妊娠して出産する前にレジパーマをちょっとかけて、そこのうねりなのかがちょっと判断つかないんですけど、はい。一番気になるのってどこら辺？内側なんですけど、ちょっとうねうね結構していて、確かに後ろボリューミーですね。はい。結構ボワッとしてるから。宿毛矯正ストレートかけたのは3年前ぐらい。3年前。じゃあこれは違うか。ここのストレートは何だろうな。ここで分かれてます。3年。なるほど。OK。で、一回ちょっと見てみましょう。あ、ちゃんとうねりありますね。ちゃんとうねってますね。OK。うねりを抑えるために結構隙がいっぱい入ってるんで、これもう伸ばしちゃった方が早いですね。はい。多分ご覧、自分であんま見たことない。そうなんです。後頭部が。こんな感じ。すごいうねうねしてます。ここは見やすいかな。はい。そう。こんな感じ。伸ばしちゃっていいですかね？はい、お願いします。ストレートにして、で、カットとかどれぐらいがいいとかありますか？カットはそんなにたくさんではなく、少しちょっと見せても。もちろん。雰囲気はこんな感じで、ちょっとレイヤーが少し。ちょっとレイヤーが入って、ちょっと一瞬でレイヤーが入って、下はちょっと外に跳ねてもいいのかなって感じですかね。OK です。簡単です。はい。行きましょうか。OK です。ちなみにカラーはどんな感じ？カラーはちょっと暗め。落ち着かせる感じで、ちょっと透明感じゃないんですけど、ツヤが出るような感じ。OK です。わかりました。行きましょうか。はい。じゃあもう早速行きます。はい。じゃあお知らせごめんなさい。はい。ではもうこのちょっと強めのうねりですね。しっかりとしたうねりがあるんで、ここをちゃんとがっつり伸ばしていっちゃいましょう。で、色は落ち着かせつつも透明感のある感じっていうので、モデルさんに似合うような色味っていうのでやっていきたいかなと思います。はい、準備します。はい、じゃあ今日はしっかり宿毛矯正ですね。これぐらいうねりが強ければ、表面とかそんなに強くないんですけど、結構全体的に強いんで、ちょっとリッチーのだとパワーが不足するかなと思うんで、離島の H、アルカリですね。アルカリの宿毛矯正で、少し柔らかくするためにアクアを 10% 入れてます。じゃあ早速いっちゃいましょう。はい、ここから塗布していくんですけど、襟足一線は外します。アルカリなんで、ちょっと念には念を入れて外していっちゃいます。で、後で時間差で塗っていこうかなと思います。はい、もうで、いつも通りペーパーで。で、時間差で結構3年前とおっしゃってたんですけど、真ん中になんか少し癖の弱い部分っていうのもあるんで、ちょっと時間差でいきたいかなと思うんで、まず塗って毛先とかは後でいきます。でもペーパーですね。アリミノのペーパーテックをうまく使って、ちゃんと癖の強い部分と結構隙が入ってる部分ですね。ここにちゃんとアタックできるように薬剤を乗せていきます。乗せて、こうやって伸ばした状態でペーパーを上から貼ることによって、応力緩和が効いて、よりストレートが伸びやすくなります。なんで、しっかりと、こんな感じで、もうパッパッパといって、まず癖の強い部分っていうのをしっかりと伸ばしていっちゃいましょう。はい、じゃあこの感じでいきます。はい、こんな感じで塗り終わって、ちょっとだけ時間経過しました。もう結構しっかりと軟化してきてるんで、一回外しちゃいます。ごめんなさい、引っ張ります。よいしょ。軟化もいい感じなんで、まず、ここでさっきの残液ですね、リトネ H とアクアの残液にドロップを1対1にしたものの襟足につけます。外してあったところですね。外してあったところには、リトネ H とドロップの1対1でつけます。で、もみあげの周辺もよし、この上の部分と全部合わせてなじませるようにつけます。はい、逆サイドも同様ですね。なんかこうしてるうちに合計で塗布し始めから10分ぐらい経過するんで、それでようやく軟化が OK になってくると思います。よし。そしたら全体水分足すのと浸透促進、結合強化のためのインフォームをめちゃめちゃつけます。で、この離島の H ってアルカリの中でも特殊で、酢酸ナトリウムが入ってるおかげで、アルカリがしっかりと中間水栓の時に飛んでくんですね。それがでかいんですね。それをすることによって、フォアとカラーができたりとか、優しいアルカリの宿毛矯正っていうのができますね。そしたらさっきのこのドロップとの割り剤を残った毛先にコーミングしながらつけていきます。いい感じに癖も伸びそうですね。よし。
で毛先の方は保護しながらこうドロップとの1対1っていうのをつけていきます。この時にしっかりと水分が足されていることが大事ですね。乾くとどうしても宿毛矯正の薬どうしても不活性化してしまうというか、やっぱり乾くと何事のトリートメントもそうですけど何も動かなくなってくるんで、ちゃんとつけましょう。いい感じです。じゃあそんな感じで流します。で、流しの時アルカリの矯正なんで特にアルカリに関係なく酸性関係なく矯正の一材はすごいしっかり流さなきゃいけないんだけど、特にしっかり流してで、ヘマチンでちゃんとチェンジリンスしてからシャンプーでしっかりと矯正剤取ってきます。で、ドロップのチェンジリンスまでお願いします。はい、じゃあ流し終わりました。こんな感じですね。もうアルカリなんでもうこの時点で伸びます。酸性とかだとこの時点で全然伸びてなかったりとか、アイロンの熱で伸ばしていくんですけど、アルカリの場合はしっかりとこの時点で伸びているのが正解です。で、つるんとします。やっぱり酸性は柔らかく仕上がるけど、アルカリはつるんとサラサラになる感じですね。こんな感じ。ちょっとここら辺まだ少し残ってるのはアイロンでしっかりいっていきましょう。カットからいきましょう。で、この時点でカットをするメリットとしてはクリープですね。クリープする、時間を置くことによってよりちょっとずつ進んでいきます、還元が。なんで、癖が強い人ほどここでクリープの面を兼ねて、カットした方がいいかなと思うんですけど、今日はこのままカットいきます。で、その前に中間処理ですね。中間処理はテラフェクトの5倍希釈。しっかりと根元ですね、還元剤がついた、いっぱいついたところにはしっかりと強度を高めるための活性ケラチンというのをしっかりつけて、もみあげ入れ足もしっかりですね。で、アクアですね。アクアで CMC、リキッド状の CMC を補給します。このままカットすることによって時間が経つんで、処理剤がしっかりと浸透することになります。いきましょう。いきましょう。じゃあカットの解説いきます。モデルさん今日は、普通のボブなんだけど、トップにレイヤーの入ったボブですね。レイヤースタイルのボブっていうのをご希望なんで、まずはアウトライン決めちゃいます。で、長さそんなに切る必要はない。あんまり短くするっていうことはないっておっしゃってたんで、今日は整える程度なんで、普段だったらレザーでいくんですけど、整える程度の場合は、さすがにレザーは難しいんで、シザーできます。ちょっとグッと下向いてください。ちょっと毛先きれいにするぐらいですね。1センチぐらいはちょっと切らしていただいていきましょう。で、C シェイプ。アウトラインをワンレングスで切ったら C シェイプでちゃんと三つ襟が飛び出さないように、こう、R を描くようにしてあげて、下の毛を出してあげる。はい、こんな感じですね。そしたら、まずはアウトライン、そのまま、今ワンレングスになってるんで、それをしっかりときれいにします。きれいに。はい、真正面向いてください。で、このままアウトラインは前下がりでいきます。前下がりのアウトライン。はい、そうすることによってまず下の外羽のベースができますね。外羽になるベースっていうのができます。一緒でいきます。こうして外羽のベースを切りました。こうやってちょっと外に跳ねさしてみて、コームで綺麗に整ってるのを確認してください。左右合わせて、はい、そしたらここにレイヤーが乗っかってくる感じですね。なんでまずモヒカンガイド取ります。で、トップにもうレイヤーを入れます。ここは落ちる位置を計算してチョップカット。もうちょいかなって思うところで止めといてください。でないとドライカットの時に上がっていきます。で、独立したレイヤーなんで、後で切り直すことはすごい簡単だから、これが全部つながってるとかだったら、最初から決めていかなきゃいけないんですけど、これは後からも決められるんで、おおよその位置を決めたら、今度はゴールデンポイントのところ。ゴールデンポイントのところをオンベースで引き出すと、ちょっと出てくる。ここら辺を少し切ります。そうすることによって、レイヤーの位置が丸く収まってくれますね。よし。はい、ここですね。ここに角が出てきます。独立したレイヤーにと下のやつの角を取る。要は下がワンレン、上がレイヤーっていうスタイルですね。そうすると前下がりのワンレングスタイルにはすごく合ってくると思うんで、これでいきましょう。こうして上げたら、はい、OK。そしたらちょっとレイヤー低いかな。低いけど後で切り直します。でもなんとなくこういう感じ。真後ろからお願いします。今ちょっと乱れてますけど、レイヤーの入った外羽ボブっていう感じでできますんで、これでまず今日はストレートいきましょう。で、前処理が終わってるんで、ミスト、ノットのミストでレブリン酸補給ですね。レブリン酸と CMC、セラミドとかを補給してリンクオイルでいきます。よし、じゃあ乾かして、
はい。で、ある程度ドライは終わったんで、アルカリなんで完全ドライです。完全ドライなんで、特に毛先は水分一切残さずアイロンしたいんですね。ダメージが溜まってたりもするんで、だからこの状態で、手元普通にハンドブローで乾かしました。毛先だけまとめてブローしちゃいます。水分がない状態っていうので、かなり毛先のダメージリスクを減らしながらアイロンしたいんで、いきます。アイロンいきましょう。アイロンはアルカリなんで通常通りです。190度。ラディアントのアイロンで190度ですね。さあ、アイロンいきましょう。失礼します。お願いします。です。結構男性は最近美容意識高い方多いですよね。多いですよね。そう。なんかでもあと眉毛いってるぐらいですよ僕。あ、眉毛もですか。はい。眉毛サロン。すごい。待ってますもんね。おいこの野郎。ちょっと待って今まだ今ダメですね。そういつ行くんだっけ。明日。知らない。明日行くん知るわけないじゃない。私に聞かないでもらって俺のスケジュール把握してよちょっとぐらい。仕事以外はわかりません。知らねえ。明日だ。明日行くんで今ダメだ眉毛です。困ってる。すごい困ってますよね。でも可愛いですけどね。なんかちょっと下がり気味な感じも。そうですか。じゃあでもちゃんと明日整えます。困り眉。でもあんまり気にしてなかったんですけど、一回言われて行ってみたんですよ。そしたらなんか眉毛がめっちゃ濃くなるんです。薄いんですけど元が。それをなんかピーって整えるとなんかめっちゃ濃くなるんですよ。別に抜いたり切ったりしてるのに濃く見える。そう、あれすごいですよ。ほえ。明日です。明日久々の休みなんで。あ、そうなんですね。はい、明日はもう。本当に。マジで本当に。そう、でも打ち合わせが1件入ってるんですけど、それだけなんで、打ち合わせなんで30分ぐらいで終わるんですけど。貴重ですね。貴重です。もう明日忙しいです。朝フットサル行く予定で。フットサル行って銀行2軒回ってなんか月頭に行かなきゃいけないやつがあるんです。で眉毛行って打ち合わせ。お、充実。充実ですね。充実しない。顔脱毛ぐらい。じゃあ似てんじゃん俺と。全然似てねえし。眉毛サロン。なんかマッサージでも行こうかなとか思いながら今。あんまり家でゆっくりはお二人とも。僕はしないですね。今だけ結構ダラダラしがち。もう多分明日マッサージ行こうかなとか言ってますけど、きっと家で爆睡してます。化粧ももうしないんで休みの日なんて。しかも顔脱毛だからしない方がいいし。そうですね。だからもう多分脱毛行ってパッてなんかご飯食べて寝てるんじゃないですかね。マッサージ行こうって思いながら結果行かないやつですね。顔脱毛に合わせて渋谷で行けばいいし。嫌です。なんで？なんか家に帰りたい。これマッサージ行かないです。渋谷なんかちょっとどうなんですかね。明日とかちょっと汚そうじゃないですか。ハロウィン。ハロウィンの次の日だからちょっとなんか。でもハロウィンっつっても昨日の日曜日で終わるんじゃない？月曜でやんないでしょ。確かに。でも今日ニュース見てたら、なんかハロウィンのコスプレしてる若者がゴミ拾いしてました。すごい。渋谷をきれいにしようみたいな。すごいですね。でも渋ハロなんて行ったことないからな。渋ハロ。渋ハロ。渋谷でハロウィンのこと渋ハロ。そうなんですね。みんな行くわけではなく、なんか多分若者が一回通ってハロウィンの日にその渋谷の駅をスクランブルとかを通った時にあまりの人の多さにイライラして二度とこの日に来るもんかと思いました。私は別にハロウィンに行ったわけじゃなくてたまたま予定が渋谷で行っただけなのになんでこんな巻き込まれなきゃいけないの。ハロウィンっていつの間にの文化なんですけど僕から言わせると。そうですね。いらなかったですか今日。なんかこういうのドンキで買うの忘れてました。だってこれ撮影してもあれじゃん。流れんの3週間後ぐらい。3週間後にこの日はハロウィンだったんだなって思い返す。季節感が。季節感出す。ちょっと惜しいですね。クリスマスは無理やりサンタ帽をかぶらしてるんですけど。そうなんですね。クリスマスサンタ帽営業してますよ。かぶってください。今年は私トナカイにしようかな。トナカイする。サンタ帽また貸しますね。サンタ帽で。二人ともなんかお似合いになりそうですね。なんかいい感じにサンタっぽくなります。そうですね。言われてみれば。お待ちしてあります。プレゼント。サンタさんなんで私トナカイだからやっぱ待ってないと。何でも運んでくれるんじゃ。だから私に来たものを私がお家に運ぶっていう。なるほどですね。トナカイなんで。クリスマスね、もうそんな時期ですね。そうですね。もう終わりますから今年。いやマジで宮崎ってもう9月のぐらいにもう今年も終わりますねってお客さんと喋ってて。でもお客さんもそうよね。
月ですよ。なんか俺だけずれてんのか。でも皆さんなんかそうだよね、もう終わりはね早いよねって言うんですよ。でもそうかもしれないです。ほら、僕毎回営業中にちょっと待ってくださいっつって3ヶ月以上あるっつってまだまだだぞみたいな。何言ってんすかってお客さんといつも喋ってるんですけど、岩崎もお客さんもなんかみんなね9月末ぐらいになるとなんかもう今年も終わりだよね。いつぐらいならじゃあもう今年終わりよってなるんですか？12月15ぐらい。結構ギリ後々なんですね。もう終わりますよ。私ってしてます。もう11月になっちゃいますよ、明日から。終わりますって今年。私もまだ2ヶ月もある。私お正月のこと考えてますから。それおせちの用意とかでしょ？いやそれはやっといた方がいいと思うけど別に面白い。あれ？もう終わりますよね今年。そうですね。もう早いですね。何日ぐらいから思います？でももう思うかもしれないです。2月ぐらいから思うんですね。そうだって私の意見がやっぱ私は苦情じゃないですか。もう終わりますねって言ったらそうだよねって言うじゃないですか。まだ全然終わんねえよっていう人いないんですよね。だから男性と女性の体感の違いかなって。それはあるかもしれないです。まだまだですよ。あと2ヶ月もある。もう終わりですって。なんでそんな人生早い？めっちゃ長いんだけど俺。私超早いですね。本当。多分正月になったら夏休みの話してますよ。それめっちゃ早いですね。先々をこう見つけていかないと。早すぎ。だってあと2ヶ月あったらだってお子さんだって1歳ってことですよね。そうですね。そうそう。もうめちゃめちゃ長いじゃないですか。あとまだ2ヶ月もありますよ。そっか。いやもう2ヶ月。いつまで続くんだろう。はい、まあ見えないですね。お正月のご予定とかも決まってる。多分家かなっていう。はい。さすがに0歳児、1歳児がいたらね、なかなか。そうなんですよね。なかなか。ご予定は。今ちょっと台湾見てます。あ、そうなんですか。行けそうだなって思いつつ、どうなんだろう、状況がどうなるかわかんないけど。お土産、台湾のお土産。台湾のお土産。台湾ってなんかパイナップルマンゴー、パイナップルケーキって僕が全然美味しいと思わない。本当ですか？あれ好きですか？食べたことあんまない。あんまりないですね。そう、台湾といえばパイナップルケーキなんだけど、安いやつから高級なやつもなんだけど。高級なやつがいいです。いや、でもさ、思った以上にうまくないから。それは安いやつを食べたからとかじゃなくてですか？高いやつも買った気がするんだけどな。高いやつがいいです。高いやつがいい。買ってくるよ。高級なやつ。でも食えそうだね。なんか甘いし。甘いの苦手だからじゃないですか？そう、まあしかもなんかなんだ、口の中の水分持ってかれる系僕ダメなんですよ。苦手っていうかそんな食べないからじゃないですか？そうだね。私みたいにバカバカ食べないじゃないですか。永遠に食ってるから。すごいですよ。ずっと食ってますよ。なんかデブみたいな。ずっと甘いの食ってる。ずっと甘いの食ってる。はい、ずっと食べてますね、甘いの。そう。でたまにポテトチップスか柿の種の柿だけ。そうなんですか。ピー嫌いなんです。でもなんか気持ちわかる気がします。なんかセブンイレブンにピーなしが売ってるんですよ。知らなかったです。柿だけのやつがあるんで、それを買ってピーが入ってるとピーだけどけて、全部食べ終わった後にピーを長さんに渡すっていう作業があるんです。そうなんですか。柿だけを買ってこられると俺のピーがないんですよ。なるほどですね。そうそう。待ってたのに。ピーナッツは超好きなんですよ。本当ですか。ナッツが好きですよね。ナッツ系全部。私は食べないから。そう、素焼きアーモンドとか超好きです。あれ難しいんですよね。ミックスナッツとかだとしょっぱいんですけど、素焼きアーモンドだとちょっと塩分欲しいんですよ。塩入れたらいいんじゃないですか。でももう状態からは塩まぶしてもくっつかないでしょ。でもそうかもしれないですね。そう。家とかだったら多分塩舐めながら食ったりするかもしれないですけど、やんないですけどね。お店でなんか塩舐めながらピーナッツ食ってたらもう頭おかしいじゃないですか。お酒飲みだな。いやだって営業中だからね、みんな。いろんなところに塩落ちてるかもしれない。あしゃっってなるかもしれない。そこまで悩ましいと。じゃあ柿ピーを買った方がいいですか？柿ピンして。柿ピンして。ピーナッツよね。千葉ってやっぱ落花生がうまいんですよね。千葉の成田とかのなんか参道とかで売ってるゆで落花生とか超うまいですよ。ゆで落花生超うまいんですよ。食べたことないですか？ないです。本当うまいですよ。ゆで落花生、千葉の。硬いんですか？茹でてる。柔らかいです。で湿ってるからシュッて開けて食べるんですけど、それがもうなんだ枝豆。枝豆？いや食感ね。味はねピーナッツ。
お酒にすごい合いそうですね。そう、うまい、めちゃめちゃうまい。ご出身はここら辺ではないですか？出身が沖縄で、おお、そうなんです。で、今住んでるとこは九州なんですけど。九州？はい。今日は福岡から来ました。おおそうなんです。なるほど。ありがとうございます。はい、そうなんです。こちらに住んでるのかと思ってました。福岡からいらっしゃったんですね。そうなんです。うん福岡なんです。びっくりした。福岡まだセミナーとか来年やってない。来年に久留米あ行そうきます。あはぜひ。い。はい。食べ物がすごい美味しいですね。うまいですよね。美味しいです。もつ。そうですね。もつも有名です。福岡市ですか？はい、福岡市です。北海道は久留米だから久留米で何食おうかなと思いつつ、ラーメンとか美味しいいいですよね。そう、久留ね。米。福岡ってやっぱ天ぷらの平尾ですよ。ご存知なんですか？めっちゃうまくないですか？めっちゃ美味しいです。天ぷらの平尾の塩辛はマジでいい。天ぷらじゃなくて。え？塩辛が超うまいね。天ぷらはうまい。うまい。今の流れは天ぷらをするない。そういう店じゃない。天ぷらなんていうの？吉野家みたいな。そうですね。ファストフードみたいな。そうそうそう。天ぷらの平尾っておばちゃんとかが中で給食室みたいになってるんですよね。そうです。でどんどん出てこれはいはいはいじゃあ。で米と味噌汁と天ぷらなんだけどここにあるんだよ。あなたよく食うじゃん絶対。いろんな店行ってここにあるもの。とりあえず食してみる。それが塩辛なの。しかも肝を使ってない塩辛。あれ美味しいですよね。美味しいです。柚子の香りで。こっちもね、そうあれがね昔大きいお店にいた時とかは福岡出身スタッフとかに買ってきてもらったの。美味しかった。なんかあった気がする。美味しかった気がする。うまいんだよね。僕福岡で感動したものは天ぷらの平尾と水炊き長野。有名ですね。うまかったさ本当に。今から楽しみですね。そう楽しみ。なんかそこには行くんですか？いやでもあれ中洲にあるから久留米から中洲はなかなか厳しいですよね。久留米を楽しもうかな。もつ鍋。そうだね。なんかおすすめありますか？久留米じゃなくても福岡で。じゃなくてもおすすめ。結構居酒屋さんがちょいちょい友達と行くかもしれないです。いいですね。なんか百式っていうところの百式。パリパリピーマンとか。パリパリピーマン。美味しそう。はい。それはもうピーマンをカリカリに。多分なんですけど、なんかテレビでやってたのがなんか氷水につけてなんかシャキシャキにはい絶対うまいやつじゃないですか。なんか肉味噌をつけて食べる。はいテレビでやるぐらいだから美味しいんですよ。美味しかったです。焼酎ください。ダメです。だって福岡ってすごいですよね。ボトル文化ですよね。そうですね。なんかグラスで頼まないですよね。要は芋のソーダ割りくださいっていう人はいない。そんなやつはアホだって。要はボトルと炭酸としかも思った以上にソーダ割りしないですよね。水割り多くないですか？水割り。なんか水割りで中にキュウリとか入れません？キュウリですか？そう、芋の臭さが出るっつって。だから刺身とか頼むとたまにキュウリとかついてくるじゃん、端っこに。あれをなんか半分に切っちぎってなんか焼酎まで入れて飲んでる僕同い年の女子いますよ、福岡出身。ボトルやってみます。そう、いやボトルがねえらい安い。安いと思います。お酒の値段がなんか他の地域と違いますよね。そうですね。お酒の値段。そうなんですか。私もじゃあコーラ頼んだらボトル出てきた。それ沖縄でしょ。宮古行ったんですか？宮古行った時に私お酒を飲まないからコーラを頼んだら一番でかいやつあるじゃないですか。あれのペットボトル出てきました。なんか余ったらお持ち帰りくださいって言われて。サービス精神。サービスがいい。すごい。お酒飲まないからな。強そうに見えますけどね。お酒とかめっちゃ飲みそうだよね。飲まないですね。なんかソフトドリンクで生きてきました。何回か飲んだの見たことあります。顔めちゃめちゃ赤くなって、その子赤髪だったからすごいことになってた。トマトみたいな。今は飲まないですね。飲まなくても楽しめたりしますよね。僕が先に酔っ払って迷惑をかけるんで。大体。やっぱり変わりますか、トーンとかって。僕ですか。全然変わらないんです。最初のそうですね、1時間ぐらいは正気を保ってるんですけど、そこからご乱心です。ご乱心と記憶喪失。なんか次の日とか
朝食ホテルで食べて会った時に何も理由は聞かれてないですけど、まず最初に謝罪されます。朝起きておはようの前にごめんなさいっつってだって覚えてないですもん。本当ですか？だからそれ何に対して謝ってるのか分かってるんですかっていう尋問です。でだんだん記憶がはっきりして昨日ラーメン屋行ったの覚えてますって言ったんだっつってそこからなんか買い過ごしてくるんです。なんかいつも謝られますね、最初に。何に対して謝ってるんですか、分かってるんですよ。いや、そういう怒り方良くないって教わんなかった。教わんなかった。もう謝罪の気持ちが表現された時点でもうそっから先はね、ダメなんだよ。なんで長さんがそれを言ってくるの？私がこういうのならまだしも、そっちが言える立場じゃないですからね。分かってますか？あるからびっくりですよ。私にそれを言ってくる。よし、じゃあから準備します。はい、じゃあアイロンが終わりました。こんな感じですね。もちろん綺麗な質感、アイロン後なんでね、宿毛矯正のアイロン後で毛先のダメージとかもこれぐらいだったら心配なさそうだと思います。で、なんとなくレイヤーが入ったボブができてるんで、これは後でドライカットします。今日は落ち着いたツヤ感のある透明感カラーでいきます。こっくりブラウンでいきますか。こっくりブラウンっていうのを流行らそうと思って。はい、あれ作ったじゃないですか、タイトルにこっくりブラウン。うるさいわ。準備します。はい、じゃあ薬剤紹介ですね。今日落ち着かせます。落ち着かせて、さらに透明感のある感じっていうのをやりたいんで、今日は 14N グリーン、ピンク、アルテマ新色、来年頭に発売予定だと思います。で、2GB ですね。で、根元が121に対して 2GB20% で 6% が根元で、毛先がこれの 2GB が 20% じゃなくて 10% にして 3% にしてます。それではいつもの感じですね。はい、テンサイト、インフォーム、コネクタ、3プッシュ、1プッシュ、根元、毛先が3プッシュ、3プッシュ。で、毛先がアウトアップ。で、おなじみ、根元 10%、毛先 30%、メテオです。グリオキシル酸とレブリン酸、グリオキシルカルボシステイン、グリオキシルオイル、ケラシンアミノ酸が入ってます。はい、行きましょう。行きましょう。でも、ご出身は沖縄ってことなんですね。あ、そうなんです。本当。はい、本当です。沖縄めちゃめちゃ行ってますよ。めちゃめちゃ行ってますよ。はい。都心部ですか？都心部っていうの？そうですね。那覇っていう那覇市内になりますね。那覇市内。あれですね。じゃあ沖縄の中でマウント取る時期。私那覇なんだけどみたいな。私那覇なんだけど。えっつって、あ、島の人？あーっていう沖縄ありますよねそれ。でもなんかちょっとある気がします。僕の動画たまに出てくる荒柿っていう。沖縄のそう、牡蠣あの子那覇なんですよ。すげえなんか那覇以外を下に見る癖が。だからあんま東京とかってそんなないんですけど。でもあるかもしれないですね。言われてみれば。あるんですかね。地域的な。でも多分どこもあるんじゃないですか。そこは宇治は。でも京都は市内外京都じゃないと言われますからね。まあね。そういうことですよ。それと多分一緒だと思います。那覇マウント。よく聞く話だから。那覇マウントとか多分あると思いますよ。関東とかも結構ありますか？関東は多分ないと思います。北関東同士の争いがあるぐらい。北関東。そうなんです。群馬、栃木、茨城のどこがトップだみたいな。そんなのあるんですね。どこなんだろうね、逆に。どこなんでしょうか。わかんないですけどね。ちょっと予想してみて。嫌ですよ、なんかそんな YouTube で予想なんか別の県の人になんか批判があって。北関東3県よくセミナー毎年行くんですよ。そうなんですね。怒られちゃう。そういえばここで言ってましたよね、うちの県のことみたいな。なんかすいませんってなるじゃないですか。そんなことは言えませんよ。しょうがないでしょう。確かに。これで時間を切りましょう。はい、すいません。お疲れ様です。15分経過。はい、いい感じにピンクが、リトーンのピンクが入ってるんで、こんな感じで薬剤の色が結構変化します。でかなりトーンダウンもしてると思うんですけど、ここからさらにアクア足して、しっかりとリトーノの乳化を行いつつ、さらに CMC っていうのを足していっています。はい。CMC、酢酸ナトリウム、エルカラクトンを全て足して髪の状態を良くします。よく希釈ですかって言われるんですけど、最近もう現役です。なんだかんだ言って現役の方が調子いいですね。でもし希釈したい場合は、これを軽く振って水振ればいいかなと思ってます。よし。
で軽くコーミング。矯正後なんでそんなにテンションかけないで。引っかかるようだったらやめましょう。お姉さん髪質だいぶ改善されてるんで、コーミングもしやすいですね。よし。そしたら流すときにしっかり乳化して、ヘマヘマ、リトルヘマヘマのヘマチンですね。と、ジャックエッジ、マデナのジャックエッジで pH 調整して、で、そのままチェンジリンス、で、シャンプー、ノットシャンプー、インフォーム混ぜて、で、アリミのコアミ、システムトリートメントしましょう。お願いします。失礼します。お疲れ様です。ノットのミスをつけます。リンクミルですね。もうバッチリだと思います。乾かし終わったら一回触ってもらえます。はい、乾かします。落ち着きましたね、色。はい。なんとなくもう頭軽いの分かります。はい、すごい軽いです。そう。ちなみに後ろを見ながら、まだ全然カットいくんですけど、触ってみてください。おお、柔らかいですね。そうなんです。すごい。いい感じです。ありがとうございます。はい、じゃあそんな感じで一応矯正の感じですね。こういう感じで完璧かなと思います。あとはね、こういうちっちゃい切れ毛とかは少し後でカットとかしていきたいなと思います。どこめくってもメテオも効いてるんで、手触りがもうとんでもなくいい感じになってます。はい、カット続けていきましょう。はい、じゃあ、レイヤー入れたところにまず、基本的にこういうレイヤーが入ってきて、で、ここはちょっと下を外羽みたいな感じにしたいんですけど、この今日切ったレイヤーのところがかなりブラントなんで、これを落としましょう。まずレイヤーのとこからですね。よし。かなりブラントカットが効いてるというか、残ってるんで、しっかりと落とします。これですね。もうカットラインに沿ってブラント取るだけです。東京行くって言ってきました。あ、いえ、こっそり来ました。こっそり来たんだ。ちょっと待って、お子さんは？母に。あ、なるほど。じゃあお母さんだけ知ってる感じ。なんでこう、ドッキリみたいな。ドッキリ。確かに。でもこんぐらいツヤツヤになったらだいぶね、みんなびっくりするんじゃないですかね。はい。こっそりってことはもう変えられるってことですか？これが終わったら。そうですね。あら。日帰り？日帰りです。福岡日帰りです。ありがとうございます。乗っちゃえば近いですからね、飛行機ね。そうですね。あっという間に1時間半ぐらいで着いた気が。さすがに飛行機の時間は絶対間に合うように終わる。あと30分もかかんないです。はい。よし。だからここら辺のブラントもちょっと落として。で、中段ですね。この中段あたりが相当重いんで、ちょっとレイヤーっぽく見えないかなと思うんで、ここら辺をドライカットでいきます。ドライカット用シザーですね。よいしょ。バッと。こうやって落としていきます。もう指先で掴んで、しっかりと毛束を作っていくような感じでいきたいかなと思います。よし。なんとなく中段、ここら辺はね、アイロンでしっかりとくびれさせるんですけども、だけども、ある程度量が取れてないと、しっかりへこんでくれないんで。でも、上さん、頭の形して逆にいいんですね。ここすごい出てて、後頭部が出てて、ここはしっかりへこんでるんで、逆に言うと、ストレートがかかることによって、ここはストーンと落ちやすいんで、ここグッと奥に入るようなカットっていうのにしてあげるといいですね。で、多分膨らみを抑えるために癖がある状態だったんで、今回のカット、美容師さん的にこの内側をガンガンついてトップを全くすかないっていうカット技法だったとは思うんですけど、今日はトップもいきます。なんつっても癖がないんで。はい。よし。よいしょ。間を開けていく。耳にかけたりとかして、一番その人がすっきり見える、可愛く見える場所っていうのを探しましょう。このぐらいの量かな。もうちょい。こんな感じ。OK。前髪切ります。前髪どんぐらいですかね。いつもちょっと目にかかるギリギリ。ギリギリ。下ろす感じ。そうですね。下ろして、いつもなんか軽させる。OK です。前に引き出して、センニングでいきます。よし。もうちょいですかね。このぐらいで。これぐらいで OK です。ちょっと整えます。顔周りを作ります。よし。お顔にかぶるレイヤーの最終チェック。よし。完璧じゃないですか。
ちょっと飛ばしますね。よし。さあさあさあ。じゃあちょっとスタイリングしますね。一回クロス外します。いやー、やっぱアルカリ域のっていう宿毛矯正って成功するとやばい軽くなる。サラサラなんですよ。ちょっと見てる感じからやばくないですか？全然違います。そう。これでちょっとメテオで脱水するんですけど、今日ちょっと外羽にせっかくだからしていきたいんでカールアイロンします。なんである程度のところストレートアイロンでいきますね。はい。でそういう時はまず表面ですね。表面は絶対外せない。もう湯気が出ることによってトリートメントが固まります。どうですか、色こっくりブラウンって言うんですけどダメだ、笑って自分で言って笑う。矢崎なんでですか、今自分のせいじゃないですか。こっくりブラウンいいですよね。こっくりブラウン。なんか秋っぽいお色味ですね。そう、分かってくれます。秋に打ち出したんですけど、ちょっと冬に向けてもね、結構いい感じの。なんか秋に出した時というか、本当に出した時って9月ぐらい、秋を先取りみたいな感じで言ってたんですけど、その時はピンクとグリーンが1対1だったんですけど、今回グリーンが2にしてあるんですよ。ピンクを薄めることによってより冬感っていうのを出していこうかなと思って。なんかいや、この間の撮影で冬はどうするんですかっていうか、なんかその前に冬のなんか音楽って定番何っていう話してたんですよ。僕カズンって言ったんですよ。わかりますよね。わかりますよね。ほら、マジで岩崎もモデルさんもみたいな。モデルさん別に僕より一緒ぐらいかちょい上ぐらいだったのに、カズン知らないって言ってっつって。だからなんかそのモデルさんも知らないし、その後営業中に来るお客さんも結構5人ぐらいみんなに聞いても誰も知らないっていうから、マジでカズンは長津さん界隈でしか流行ってないんだよ。ざけんな。日本中がカズンだった。だって誰も知らなくて、奈良さんがすごい力説するけど曲聴いても分かんないし、誰みたいな。年代が出ますよね。ジェネレーションが。そうなんです。でも聞いたお客さんも長さんの同い年の人とか年上とかちょっと年下の人とかもいたんですけど、全然知らなくて誰も。マジで長さんの友達の間でしか流行ってないんじゃないかな。そんなことないですよね。日本中で流行ってますよね。だって。いや、カズの話終わり。やめます。いや、そう。それで冬のファンタジーって話になって、じゃあ冬の色なんですかって言ったから、もう冬のファンタジーだよって言ったら、なんかまたバカにしないで。大丈夫ですか？春も聞くんで。春は何カラーですか？春はあれだよ。ヒステリックブルーだ。知らない。知らない。カズンですか？カズンじゃねえよ。ヒスブルだよ、ヒスブル。ご存知ですよね。知ってるんですけど、でも多分やっぱり皆さんなんか体感じゃないんですけど、どんどん忘れちゃうのかもしれない。っていう歌手ですか？それとも名前？歌手。ヒステリックブルー。はい。まあいいや。この話は春が近くなったらしよう。よし、じゃあちょっとアイロンしますね。なんとなくこのトップ以外を外羽にしてみてください。もっと分かりやすい説明ですね。この今日入れたレイヤーがこの鉢上なんですね。鉢巻きを巻くとこです。八百屋さんが鉢巻き巻いてるとこ。わかりやすい。わかりやすい。そう。ここをとりあえず取っとく。でここ以外はとりあえず一回外羽にします。で外羽の作り方なんですけど、こうやって綺麗にパネルにしたら中間部に挟んで、で下に滑らせる。毛先からいくと絶対変なカールにしかならないんで、これでゆっくり止めない、一回も止めずにこうやります。でここもそうですね。こうして中間部挟んだらゆっくりじっくり止めずにこんな感じ。そうこっちも一緒ですね。こんな感じでじっくり。そしたらこのトップは内巻きでいいんですけど、内巻きよりもなんとなくこう根元をこう温めてリバースカール、こっちの方が華やかですね。ワンカールでわさってやってもいいんだけど、リバースカールにしてあげた方がちょっと上品な感じになるんで、これも試してみてください。こう中間温めてリバースカール作って離す。これです。リバースカール。そしたらトップを1個取ってあげて引っ張ってワンカール。はい、OK。そしたら前髪をこうマジックカーラー取ってあげて、さっき巻く前に電装入れついてるんで、もう何もつけなくてもいいかなと思います。ゆっくり優しくほぐす。でもってここに空間があるとおしゃれなんで、なんとなくここでちょっとごめんなさいね。こういう感じ。
ちょっと軽いスプレー、これ僕 MM スプレー使うんですけど、こうもみあげを少し立ち上げるような感じにしてあげると、こうシルエットがはい、いい感じになります。で、これでさらに1週間経つと、ここのトップの膨らみがさらに出てくるんですよ。それが一番最強です。はい、ちなみに今日がこのレイヤーの入った、じゃあ鏡を見せます。よいしょ。はい。こういう感じ。おお、なんか雰囲気がだいぶ違う。はい。いい感じじゃないですかね。すごい素敵な。はい、少しこうギュッとして。はい。上品な感じに。触ってみてください。指通しちゃっていいです。おお、サラサラで軽いです。軽いです。バッチリです。お疲れ様でした。はい、すみません。はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。今日やったのが、アルカリの宿毛矯正ですね。結構癖が強いところっていうのがあったんで、アルカリ、まあ、弱酸、リッチーノで言ってもいいし、酸性で言ってもいいような紙質ではあるんですけど、結果、まあ、ストレートの持続性だったりとか、あとは、手触りの軽さですね。軽さっていうのはやっぱりアルカリのいいところでもあるんで、今日はそのアルカリっていう宿毛矯正をしっかりした。ただ、その分、2等の H で、アルカリをしっかりと流し切る。で、そうやって、そのままカラーで参加できるようにっていうやつと、あとは、外羽にレイヤーが入る、まあ、長さをそこまで変えない、レイヤーが入るボブっていうのと、プラスメテオのカラーが、まあ、ピンクを混ぜた、まあ、こっくりブラウン。グリーンちょっと多めにしたこっくりブラウンっていうので、ツヤ感のある透明感カラーっていうのをやらせていただきました。まあ、メテオがかなり効いてるんで、すごい柔らかく仕上がったと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。以上です。ありがとうございました。すみません、はるばるでしたね、本当に。いえ、もうお二人に会えて。ありがとうございました。ありがとうございました。バッチリだと思います。一応ぶっかけて。なんかこういう感じのちょっとお上品な感じのレイヤーボブです。まあお疲れ様です。大変お疲れ様でした。ありがとうございました。じゃあありがとうございます。しゃあお疲れ様でした。お疲れ様でした。鼻がもしや花粉症来た。違いますけど、長さんにやりたくないです花粉症。違います。ちょっとどうすこいどうすこい。いや今のはそうでしょ。今のはバックじゃないですか。何ですか、カメラ壊しますよ。お前さんも言ってねえし、被害妄想がひどい。撮影 NG。事務所許可取ってください。事務所、新富町にある事務所でよろしいですか。ちゃんと事務所許可取ってください。通してもらっていいですか。事務所京都なんで。京都の事務所。今日事務所の名前は。岩崎です。実家。ちゃんと許可取ってください。実家帰るんでしょ、来月。帰ります。ママに言った？何をですか？実家帰る。言ってないです。いつも言ってない。アポなしで帰る。いや、ご飯作ってもらわないといけないから。帰ります。言わないと。そんな感じで、正月も帰るし。京都大好き。京都、地元が好き。俺も行きます。どこにですか？京都。あ、そうか。お邪魔します。まあ、出禁ですけどね。うるさいな。じゃあ、お疲れ様でした。